はい、公認会計士税理士の山田真也です。節税決定版令和2年分年末調整書き方と変更点です。内容はまず年末調整の流れ、そして扶養控除等申告書丸符ですね、保険料控除申告書丸符ですね、で基礎控除申告書、配偶者控除等申告書、所得金額調整控除申告書について解説していきます。最後に年末調整アプリについて触れたいと思います。ということでね、節税決定版というふうに言いましたが、年末調整というのはちゃんと書けば大体の方はお金が返ってくる、取られすぎた税金が戻ってくるという制度ですから、しっかりですね記入して会社に提出しましょうねといったですね、年末調整の全体像についてはですね、前回の動画で令和2年分年末調整の大改正の癖がすごすぎるみたいな、タイトルのですね動画やっておりますので、よかったらそちらの方もご覧ください。で前回もねちょっと触れました年末調整の流れを先にお話しておきますと、10月にですね各種控除証明書が届きますので、それを準備してください。生命保険とかね、地震保険の控除証明書ですね。まあそしてね、今月か、まあ11月中にはですね、会社から控除証明書をもらいます。人によってはそれが2枚なのか3枚なのか、何枚かもらいます。で、そこにですね、自分と扶養家族の情報を書きまして、少なくとも11月末までにはそれを会社に提出してください。そうしたら12月のお給料にですね、取られすぎていた源泉所得税が、まあ返ってきて、プラスになったりとか、まあ稀にですね、マイナスになって、12月もしくは来年1月のお給料に反映されますよ。でもね、こうやってね12月にだいたい調整するから年末調整というふうに呼ばれている制度でございます。そしてね、だいたい12月のお給料と同時にですね、源泉徴収票と言いまして、1年間のもらったね額面、引かれた税金、社会保険料といったね諸々書いた源泉徴収票がもらえます。まあ、これで年末調整が完了というわけですね。でこのね源泉徴収票はこの後確定申告をしたりとか、他のですね各種証明で使えますので、まあ、捨てずにね必ず取っとくようにしてください。で11月にですね会社からもらう控除申告書なんですけれども、まず一つ目がですね、令和3年分来年の給与所得者の扶養控除等括弧移動申告書、これ、ね、マルフと呼ばれているものでございます。右上にねマルフってちゃんと書いてます。でこちらはですね、まあ来年毎月どれぐらい源泉徴収するか、源泉所得税をどれぐらい引いていくかっていう計算のもとになってきます。そして今年の税金に関係するのが下2つですね、2枚目が令和2年分給与所得者の保険料控除申告書丸保と言われるものでございます。そして3枚目がですね、今年から新たに生まれ変わりました令和2年分の給与所得者の基礎控除申告書兼配偶者控除とか所得金額調整控除の申告書ですね、丸記配書、こちらですね。で今日はですね、まあそれぞれどういったことを書いていくのかという話をこれからしていきたいと思います。でまずですね、昔からありました丸符でございます。扶養控除等申告書なんですけれども、書く内容はですね、こちらのまあ扶養する配偶者とかがいたら書くと、いなければ右上にまあ自分の名前と住所と判子をして、それで終了というものが丸符でございます。なので右以外ね、その下の部分にね書く人はですね、まず一つ目、扶養する配偶者がいた場合ですね、こちらですね、合計所得95万円以下でございます。で扶養する親族、これは16歳以上です。15歳未満は児童手当とかもらえるんで書かなくてよくて、16歳以上の場合ですね、こちらは合計所得48万円以下の場合に、まあ扶養になるので、まあそれ人の名前とかマイナンバーを書いていくということになります。じゃあこのね、合計所得って何かって言いますと、こちらですね、全国民こういう仕組みなんですけども、まず収入があります。そこから経費を引いて、そこからいろんなですね、社会保険料控除とかふるさと納税の控除とか、その引いた残りが所得ですよ、まあ利益ですね。ここに税金かけるから、所得に税金かけるから所得税というふうに呼んでるんですけども、合計所得はここの部分です。控除を引く前の金額です。だから収入ですね。まあ、給与収入だったり、他に副業やってる人は、まあ、事業所得とか、あと雑所得とかですね。まあ、そういった収入、もろもろ全部足して、そこから経費ですね。お給料の人はもう、給所得控除というのが決まってます。まあ、こちらはね、表にある通り、まあ、一番少ないと55万、一番多いと195万円の控除。いわゆる概算経費みたいな感じで、これは経費を上乗せされます。それを引いたら、合計所得です。今回ね、合計所得いっぱい出てくるんで、この後も出てきます。でこちらのですね、配偶者の合計所得95万円以下っていうのはですね、配偶者が給与収入だった人の場合で言うと150万円以下であれば対象です。そして扶養親族は合計所得48万円なんで、こちら給与ベースに直すと
給額面が103万円以下の人だったら対象になります。で、あとですね、障害者控除ですね。こちらもこの丸符に書きます。こちらですね、一人親控除というのが新たに出てきております。こちらはですね、シングルマザー、シングルファーザー、あとね、未婚でも今回から大丈夫でございます。詳しくはですね、こういったフローチャートが出てきてます、ありますんで、ちゃんとね、概要欄にリンクも貼っておきますんで、そちらを詳しくご覧ください。あとですね、丸符の一番下にね、これもう住民税のために書くんですけど、一応0歳から15歳の扶養親族ですね。子供が15歳未満だった場合とか書いてください。こちら、税金に直接影響することはあんまりないです。すごく収入が少ない場合に住民税がこの関係で安くなるよっていうのはあるんですけども、非課税世帯かどうかみたいなね、判定で使いますんで、収入がそれなりにある方はあんまり関係ないんですけど、一応書いておいてください。以上が丸符でございます。こちらはですね、例年とそんなに変更はございません。で、会社からもらう控除申告書、二つ目、丸補でございます。こちらはですね、該当者のみだけ、書いてください。該当じゃなければ、もう書かなくていいです。捨てていただいて大丈夫です。ちなみに僕ね、1枚目、2枚目って言ってますけど、僕が1枚目、2枚目って、丸補をね、2枚目って呼んでるだけであって、会社によって順番間違えますからね。で、この丸補はですね、生命保険料控除ですね。毎年、生命保険に入ったら、こういったね、控除証明書が10月に届きますから、それをちゃんと取っといて、一般なのか介護なのか年金なのか、新制度か旧制度かっていうのをね、ちゃんとチェックして、それ通りに書いてください。あと地震保険ですね。あとね、社会保険を書く欄があるんですけど、これはどういうことかというと、会社からね、引かれてる社会保険料に関しては当然会社も知ってるんでわざわざ書く必要なくて、入社前に年金入ってましたよとか、あと家族の分を自分で払ってますとかね、そういう場合ですね、社会保険料を書く欄にちゃんと書いてください。あとはですね、小規模企業共済に入ってますよとか、企業型確定拠出年金 DC に入ってますよとか、あとiDeCoに入ってますよっていう方は、こちらにですね、今年1年間で払った金額を書いてください。で、このね、丸補に関してもですね、これ例年と書き方は同じでございます。そしてやってきました、今回から新たに登場しました、丸記配書でございます。こちらはですね、3つの申告書が1つになった紙になっています。基礎控除申告書、これ新たに登場しました。そして配偶者控除等申告書、これは以前からあります。そして所得金額調整控除申告書、こちらも新たになっております。前回もちょっとお話しましたがね、1枚の紙にね、こういう基礎控除、配偶者控除、所得金額調整控除ってね、それぞれ各欄が3つございます。で、まずね、理解した方がいいのが、だいたいですね、本人と配偶者の合計所得を書く欄がたくさんありますんで、さっき出てきましたね。収入から経費を引いたのが合計所得でございます。自分の給与収入以外、事業所得とか座所得とか、そういったものも含めたのが合計所得でございます。こちらの金額をね、たくさん書くことになりますので、まずね、合計所得は事前に計算しておいた方がいいですね。それではね、この3枚目のうちのね、まず左側、丸木の部分ね、基礎控除のことをお話しておきます。こちらね、ほぼ全員書かなきゃいけないです。なんでかって言いますと、合計所得が2400万円以下の場合は基礎控除48万円もらえますよ。2400万円超から2450万円以下であれば32万円基礎控除がもらえますよ。そして2450万円から2500万円以下であれば16万円、2500万円超であればゼロですよ。ということで2500万円以下なら記載しなきゃいけないと。記載したらこれがもらえますよっていう制度なんで、ほぼほぼ全員ですよね。2500万超える人って、どんだけおるんやって話と、そもそも、お給料だけで2000万円超えてる人は年末調整をしないでください。直接確定申告してくださいねっていう制度なんで、本当に日本人の 99.9% が多分これみんな書かなきゃいけないんですよ。で、さらにですよ。これは今年の見積もり額です。要は12月のボーナスを含めた見積もり額を書かなきゃいけないので、もうふざけんなって話ですよね。だって、ほぼほぼ全員ね、もらえるんだったら、ほぼほぼ全員2400万円以下ですよ。だったら、2400万円以下の人は書かなくていいです。2400万円超の人で書きましょうだったら、この意味わかるんですけど、なんでわざわざ書かせるんだっていうのが、この制度のセンスのなさをちょっと僕は感じたりするんですけども、ここで愚痴を言っても仕方ないんで、今年からですね、2500万円以下の人は、何かしらの基礎控除がもらえますんで、すいませんが、書いてください。具体的にはですね、今年1年間の、給与の収入額、あと給与所得以外の所得の合計額を書かなきゃいけなくなってます。ただ見積もりなんでね、もう僕はここは適当でいいと思います。これでね、数万円違うからなんだって話になると思います。そのうちですね、2400万円以下の人は基礎控除48万円もらえるんですけれども、900万から950万円以下の人が A、950万から
1000万以下の人、こちらが B の人は配偶者控除、配偶者特別控除が減額になります。そして1000万円超の人は配偶者控除、配偶者特別控除がもらえませんというのに実は引っかかってるんで、こちらの欄もね一応チェックしてください。なので、あの、正直ですね、900万円以下の人は本当にこの欄なんか適当に書いてもなんか全然問題ないと思います。結局関係ないからね。だからね、本当にこの基礎控除申告書に関してはですね、なんかほとんどの人がまあ普通に48万円基礎控除もらって、配偶者控除には影響しないねっていう方が大半だと思います。なんか無駄なこと書かせるなっていうふうに本当に思います。そしてこちらのですね、3枚目の右側、配偶者控除の申告書なんですけども、こちらはですね、あの、控除を受ける人だけです。つまり配偶者の合計所得が133万円以下、これが給与ベースで言うと201万5千円だいたいぐらい以下であれば、まあ、配偶者控除か配偶者特別控除がもらえますんで、そういう人は書いてください。で、配偶者の収入が少なければ48万円控除がもらえるし、配偶者の収入がね、例えばですね、合計所得が133万ちょうどだったら、まあ1万円とかね、2万円とか3万円とか、まあこちらはですね、あの、本人の所得に、ね、よるんですけども、まあちょっとは控除になるよという制度でございます。こちらですね、配偶者の合計所得を書いてください。だから給与と副業やってれば、その副業のやつも足して書くってことですよ。まあね、今回ね、あの、まあ表が書かれてるんで、まあこれを見たらどれぐらい控除なのかなっていう見やすさっていう意味ではちゃんと書かれてると思います。で、ちょっとね、気になった方もいらっしゃるかもしれませんが、あれ、配偶者控除って48万円ももらえるの、前38万円じゃなかったっけって方もいらっしゃるかもしれませんが、基本変わってないです。配偶者控除は通常だったら38万円ですし、70歳以上だったら48万円っていうのは変わっていません。ついでに言うと、扶養者控除も通常だったら38万円っていうのも変わっていません。ただ配偶者控除の、ね、判定基準が去年に比べて10万円上がったりとか、扶養控除の判定基準も合計所得が38万円じゃなくて今48万円に増えてますね。なんでかというと、大元はですね、基礎控除、国民全員がもらえる基礎控除が38万円から48万円に増えてるからなんですね。そして給与所得控除ですね、会社員の方がもらえる給与所得控除は、これが65万円から55万円にね、最低の金額についてはね、これが引き下げられています。これはね、どうしてそんなことになったのかと言いますと、今回の令和2年改正のね、特徴でもあるんですけども、基本的には高所得者への増税ですね。で、さらに言うと、会社員優遇をやめるという、この2つのですね、イデオロギーと言いますか、考え方で、だいぶ改正が行われております。つまり、基礎控除が増えた理由っていうのは、基礎控除はね、会社員だろうが、フリーランスだろうが、個人事業者であろうが、みんな共通してもらえるものなので、会社員優遇をやめるっていう意味では、もう全員に基礎控除をまず10万円増やしましょうと。で、さらに、金持ちへのね、増税するためにですね、さっきの基礎控除ですね、合計所得が2500万円超ある人は基礎控除ゼロですよっていう、つまり基礎控除のね、あの、範囲が縮小されてるんですね。お金持ちには基礎控除あげませんというふうになってます。で、さらに給与所得控除はね、減少してますね。これはもう会社員優遇廃止のためです。いろんな働き方があるよねと、会社員だけ給与所得控除をね、いっぱいあげるのはおかしいでしょうと。で、上限も減ってます。昔はですね、給与所得控除って最高220万円までもらえたんですけど、今は195万まで下がってます。昔もっと多かったですからね。で、こういった、まあ、基礎控除が増えて、給与所得控除が減った結果、今回ですね、給料収入ですね、普通に額面の給料が850万円より超えてる人は増税になってるんですよ。でも、増税かわいそうだよねって生まれたのが、この3枚目の紙の下。所得金額調整控除っていうのは実はここで発生します。はい、これ書く人は本当少数派です。なぜならば、給与収入が850万円超の人が増税だから調整してあげましょうっていうのが、この所得金額調整控除だからです。で、条件があります。給与収入が850万円超の人がみんなもらえるわけではなくて、その中でも、自身が特別障害者であること。ね、特別障害者っていうのは、まあ、障害者手帳がね、1級、2級の人ですね。で、同一性系配偶者が特別障害者の場合、もしくは、扶養親族が特別障害者の場合、もしくは、23歳未満の扶養親族がいる場合。で、ここがですね、ちょっと、ミソなんですけども、0歳から23歳がここで言う扶養親族です。マルフォの時って、扶養親族ってね、16歳以上でしたよね。なったら15歳以下が児童手当があるから。でも、ここの丸書、この所得金額調整控除で書くときの扶養親族はなぜか0歳か23歳なんで、丸符とこの丸書では同じ扶養親族でも年齢が違うっていう、まあ超めんどくさいことになってます。で、
結果給与収入が850万超えて、かつまあね子供がいるよっていう場合は控除がですね、まあ、1万円から15万円まで追加でもらえますよっていう制度でございます。で、これらを踏まえますと、このね、3枚目、マルキ配書を書く条件というのは、まずですね、このマルキの部分ですね、左側のマルキの部分を書くのは、合計所得が2500万円以下の人、そしてこのマルハイを書くのが、合計所得が1000万であり、かつ配偶者の合計所得が135万円以下の人が書きます。だからまあ、数としてはね、まあ、どれがいるのかなっていう感じもありますね。共稼ぎだったらも関係ないですね、ここは。そして、三つ目の丸書に関しては、給与収入が850万円超であり、かつ、23歳以下の子供を扶養しているとかの場合なんで、ここは本当少数派でしょうね。あんまり書かないでしょうね。だから大抵の方は、丸キーだけ、もしくは丸キーと丸ハイだけっていうパターンが多いと思われます。で、これ全然書かなくていいっていう人は、本当にね、合計取得がね、そもそも2500万円超の人とかになってくるんで、どんだけおんねやって話です。というね、以上がですね、このね、丸符、丸法、そして丸記配書の話なんですけども、やっぱ紙だとややこしい。これが実際、電子だったらどうなんだろうってことで、今回からですね、年末調整アプリというのが誕生しております。普通にね、スマホでダウンロードして見るわけなんですけども、こちらね、僕やってみたんですけども、確かにちゃんと入力していけば、あなたは基礎控除関係ありますよ、配偶者控除関係ないですよっていう風にね、出てくるんですよ。で、書くところもですね、電子で自動的に、あ、これいります、いらないっていうのが出てくるんで、そこは便利なんですけども、いかんせん書く欄が相当多いです。なんか、会社の住所とか、会社の法人番号とも書かなきゃいけなくて、超めんどくさかったです。なのでね、まあ、会社からアプリ使えって言われて、で、データをダウンロードして、会社の情報とかは自動的にもうすでに入っているみたいな状況だったら非常に使いやすいんですけど、現状で、1から、まあ、0から自分でこのアプリ入力していって、丸符とか丸法とか、丸記配書を作ろうと思うと、まあ、相当手間暇かかるんで、ちょっとなんだかなっていう感じはしてます。なんでね、まあ、電子が得意だよっていう人はね、ぜひアプリ入れて、ここからですね、プリントアウトしたりとか、まあ、電子データで送ったりっていうことは、もう今可能になってます。で、今回ですね、まあ、いろんな、紙の記入もそうですし、このアプリの入力もそうなんですけど、具体的にね、どの欄にどれ書いてっていうことはですね、国税庁の方でも動画が出てます。で、このね、国税庁の動画もね、すごい丁寧に作ってますんで、よかったらね、そちらもご覧ください。といったわけで、今回はね、年末調整を取り上げたわけなんですけどもね、今後もちょっとね、年末調整絡みでですね、知っといた方がいいなという情報が出てきましたら、このチャンネルも取り上げますんで、よかったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。このチャンネルでは、税金、ビジネス、投資、経済のね、お金を得する情報とか、こういう国のややこしい制度について解説をしておりますので、よかったらですね、チャンネル登録をしていただけますと、年に1回は、あなたにズバリ合ったお得な情報を届けられるんじゃないかなというふうに、気長にお待ちいただければなというふうに思っております。といったわけで、またどこかでお会いいたしましょう。バイバーイ。